18分現在の高速道路情報をお知らせします。はじめに東京方面へ向かっている方に交通集中による渋滞の情報です。首都高速3号線上り大橋を先頭に東名2キロポスト付近まで9キロほど渋滞しています。次に首都高速都心環状線内回り浜崎橋を先頭に8キロポスト付近まで、首都高速都心環状線外回り江戸橋を先頭に12キロポスト付近までおよそ20キロ先の、首都高速中央環状線外回り高松を先頭に事故によりそれぞれ渋滞しています。引き続き名古屋方面へ向かっている方に交通集中による渋滞の情報です。およそ25キロ先の横浜町田インターの先を先頭に10キロポスト付近まで14キロほど渋滞しています。続いて京王道の渋滞の情報です。およそ60キロ先の京王道外回り相模原八王子トンネルを先頭に事故により6キロ渋滞しています。ハイウェイラジオ東京よりお伝えしました。